皆さん、こんにちは。今日は小川智子さんのことについて紹介します。まずは小川智子さんの経歴とプロフィールから紹介します。小川智子は長年活動している人気女優。彼女は元踊り事故役として活動し、16歳で映画悪魔のような素敵なやつでデビュー。その後は大奥マル秘物語での主演が決まり、一躍注目を浴びる存在となります。また女優として多忙を極めながらも、夢のスタジオという番組では司会も務め、タレントとしてもお茶の間の人気を獲得しました。小川智子は女優としてだけでなく歌手としても大きな成功を収めていて、映画デビューした翌年に恋旅行で歌手デビュー。その後東映から尼寺マル秘物語という映画をやらされそうになり、いやらしい映画と批判し無理やり契約を解消。東映との契約が終わった後は東芝へと移籍し、夕べの秘密でデビュー。歌手としても絶大な人気を集めました。69一重陰陽符夜ヒット紅白、初恋の人、紅白68一重陰陽符、夕べの秘密、小川智子。小川智子は早くから女優としてブレイクし、その後は歌手としても人気を留めましたが、さらに彼女はバラエティ番組でコントを披露し、その多才ぶりを披露します。彼女は当時音楽番組夜のヒットスタジオで勤めた挿入コントが絶賛され、その後は巨泉×全部ゲバゲバ90分でもコントを披露。これは女優としての経験が役立ったようで、これまでとは違った一面を見せました。小川智子は18歳の時に福沢諭吉のひ孫福沢幸男というカーレーサーと交際していました。当時は日本中で彼女の熱愛が話題になっていましたが、テスト走行中に交通事故で福沢幸男が死去、突然彼氏を失ってしまいます。当時の経験は3年後に彼女の手によってドキュメンタリー化され、自ら監督と主演、主題歌など制作のすべてを担当したことも話題になりました。小川智子は長年活動している人気女優。彼女は16歳の時に東映からスカウトされ、1965年の映画悪魔のような素敵なやつでデビュー。その後は話題の映画に立て続けに出演を果たし、一気に注目の存在となります。1970年代に入ってもその人気は衰えず、映画やドラマで主役を演じることが多く、日本を代表する女優の一人となりました。小川智子は女優としてデビューした後、歌手としてもデビューしていて、デビュー曲の夕べの秘密はいきなりオリコンチャートで1位を獲得するなど絶大な人気を集めました。その後も彼女はヒット作を連発し、女優と歌手の両方で大きな成功を収めました。小川智子はこれまでに2回結婚していて、離婚と再婚をそれぞれ1回ずつ経験しています。最初の結婚生活は数年で終わってしまいましたが、2回目の結婚後は離婚することなく夫婦関係が続いています。小川智子は1977年に俳優の林与一と結婚し話題を集めました。林与一は歌舞伎役者として活動していた人物で、その後は俳優としてドラマや映画でも活動。俳優としては特に時代劇での活躍が非常に多く、昭和を代表する俳優の一人となっています。小川智子と林与一の馴れ初めについてはっきりとしたことは分かっていませんが、おそらく共演がきっかけで交際に発展したものとみられています。二人は1965年の映画新蛇姫様を島仙太郎で初共演を果たし、その後はドラマ座頭市でも共演していて、その中で親密な関係になったものとみられています。小川智子と林与一の間に子供は生まれていません。なぜ二人が子供を作らなかったのかは分かりませんが、当時は互いに人気絶頂ということもあり、忙しさもあって子供を作る余裕がなかったのかもしれません。小川智子と林与一の二人は1983年に離婚していて、6年の結婚生活にピリオドを打ちました。二人の離婚理由については語られていないようですが、互いに忙しさもあり、あまり夫婦の時間が取れなかったのではないかと思われます。小川智子は林与一と離婚した後、
美術評論家の伊藤淳二と再婚しました。伊藤淳二は長年アートの世界で活躍している人物で、早稲田大学卒業後はフランスやイタリアで美術関係の仕事に就いていました。帰国後は美術評論家、アートプロデューサー、プロジェクトプランナーといった肩書きで活動を始め、現在もアートの世界での活躍が続いています。小川智子と伊藤淳二の馴れ始めについて、詳しいことは分かっておらず、芸能と美術という異なる世界で活動していた二人だけにおそらく共通の知人を介して知り合ったのではないかと見られています。小川智子と伊藤淳二の間に子供はいません。ネットでは息子や娘の存在が噂になっているようですが、彼女が子供を出産したという情報はなく、おそらくデマだと思われます。小川智子は二十歳の頃に彼氏を亡くした経験があり、当時は各メディアにも取り上げられ大きな話題となりました。この時交際していた彼氏はカーレーサーとして活動していた福沢幸男、彼は日本の1万円札にもなっている福沢諭吉のひ孫でファッションモデルとしても活動していました。小川智子が二十歳の時に交際していた彼氏福沢幸男はトヨタのレーシングカートヨタ7のテスト走行中に事故を起こし死去しました。享年25歳でした。彼が亡くなったのは1969年2月12日のことで、場所は静岡県袋井市のヤマハテストコースでした。小川智子は当時の彼氏福沢幸男の訃報を聞いた直後にテレビ番組夜のヒットスタジオに出演。この時は初恋の人を披露するものの、悲しさのあまりなき崩れてしまうというハプニングが発生します。この時の彼女の姿は日本中で大きな話題となり、同楽曲は大ヒットとなりました。小川智子は彼氏福沢幸男を失った後、彼のドキュメンタリーマカオグランプリを制作。この作品は福沢が愛し奪った世界をしっかりこの目で見てこの手で記録し、そして乗り越えたいという思いから作られたもので、彼女自身が出演、監督、主題歌、撮影、録音、編集を担当したことでも話題になりました。小川智子と和田アキ子は一言で言うと先輩と後輩の関係です。両者は同時期に人気を集めた歌であり、戦友のような関係であるべきでしたが、何らかの理由で不仲と噂されています。具体的な原因ははっきりしていません。小川智子は歌手の和田アキ子との仲は最悪だと言われていて、長年にわたって不仲が噂されています。二人は同時期に人気を集めた歌手同士で、本来なら戦友とも呼べるだと思われますが、二人に一体何があったのでしょうか。小川智子と和田アキ子の二人は一言で言うと先輩後輩の関係です。デビュー自体は小川智子の方が数年早く、年齢的には学年で二つ上になります。所属事務所は小川智子は当初東映で、和田アキ子はホリプロに所属。小川智子が歌謡曲なのに対し、和田アキ子は R&B シンガーでした。こちらについてははっきりとしたことは伏せられたままになっていますが、過去に和田アキ子が自身の番組で若い頃のことを告白、その時は彼女のスニーカーにマジックで男女と落書きされたようで、和田アキ子は当時のことを未だに根に持っているのだそうです。彼女はスニーカーに男女と書いただけでなく、男がいるから着替えられないと暴言を吐いたり、同じ色の衣装だった時には着替えなさいと無理やり別の衣装へ変えさせたこともあったのだそうです。小川智子と和田アキ子は若い頃にテレビ番組でも共演していて、バラエティ番組で共演した時には小川智子から顔面をつかまれたこともあったのだとか。その時の様子は当時の視聴者の目にはリアクションできず苦笑いする和田アキ子と映ったようで、じゃれ合いのようなものとは明らかに違ったのだそうです。和田アキ子は共演のたびに小川智子からを受けたことで、一人でトイレで隠れていつも泣いていたのだとか、当時の彼女の心情を考えれば当たり前のことで、相当に傷ついていたのではないかと思われます。小川智子と和田アキ子の二人、現在は共演 NG になっていると言われています。これは過去に和田アキ子が自身のテレビ番組で、
共演 NG のタレントを聞かれた際に、過去にを明かしたことが要因になっていて、はっきりとはしていないものの、その口ぶりから共演 NG の相手は小川智子だと思われます。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。